はい、ただいま2023年8月1日です。もみ山台から1個緑地公園方面に行った春日橋ですね。春日橋から緑地公園方面を向いております。あ、来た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 。あ、もう来たよ。早いな、もう来た。あれ、実はね、こいつを狙ってたんですけど来ちゃったな。ということは、あ、こっちか。お、来ちゃった、もみじ犬来た。あれ、もう取れちゃいました。これがね、8時26分に中本方面から来るはずなんで、今それを取りに来たら、なんともう取れちゃいまして、あれ、動画のオチがついちゃった。今日は娘のゆいも一緒に来てるんですけど、はい、ちゃんちゃん、あれ来ちゃったな。もうあれやん、ゆいたちがここ来る時間より短かったな。今日家から自転車で、ちょっと仕事帰りに自転車で来たんですけど、あら、来ちゃった。というわけでね、本日2023年8月1日からこちらの箕面市を PR するですね、もみじ犬と滝の道ゆずるくんの、PR 列車ですね、ラッピング列車ですね、10両編成の1、2両がゆずるで、90両か、もみじ犬のね、車両、今見えてしまいました。これがね、6時26分ぐらいにもう一回来るはずなんで、ちょっとそれを待ちたいと思います。あれはもみじ犬だけ、もみじ犬とあれゆずるで、ちなみにこの桃山大車庫には今この箕面の四季を表現したですね、同じく先頭車両2両とあと後部車両2両の箕面の四季をラッピングしたですね、箕面市 PR の、はい、車両が止まっております。マジかよ、ちょっとこれは期待外れですね。じゃあとりあえずね、18時26分にこっち向こうからかやってくる電車を狙って、ちょっとちなみにこっちが桃山台方面です。今桃山台千日方面から来ましたね。これは9000じゃなくて8000でした。106今車庫見に行ったら、車庫に箕面バージョンのラッピングカーがありました。